待ちに待ってた台風が来ましたよ。今8月何日結局8日か8月8日15時半、現在九州の下に台風が来ております。だいぶ荒れてるね。ツバメたちがここは前浸水したよね。すごい。てかあっちから俺なんか京順の方からさ、来たら桜の木がもう倒れかけてたよ。大淀川に来てる。あれちょいどうした。帽子を気にしてます。道路こうなんだね、河川の。あ、見える。まだ全然だね。来てない。鹿児島やばいって。もう午前中で全部バスとか電車が止まるっつって帰ったよ。本当でも皆さんあれやね、命ある行動をしないと。川の様子とか田んぼの様子を見に行って毎年死んでるからね。命ある行動をしましょう。ガラスが汚いから全然見えない。ここは大淀川、カナダ地区になるんだね。